ん？あれ？盆作の茶碗。これ。あ、壊滅してる。これ玉露のじゃない？ねえ、絶対玉露の進化アイテムだよ。あ。あ！お、おい！やめろ！ランコさん、おはよう。ランコに近づくな。脇を鳴らそうとするな。ゼユさんから伝言で、家で待ってるから早く来てほしいんだって。あ、姉ちゃんに伝言を預かってる。脇を鳴らすだけじゃなく伝言も預かれる男。え、おはよう。ペアの僕を差し置いて家に招かれるなんて、君たちどういう関係？友達だよ。いや、ペアを何だと思ってんの。こいつやっぱなんかちょっとおかしくないか。なんか怖くね、あいつ。おはよう。ランコ遅い。姉ちゃんずっとジンベエだな。すぐが起きてこないうちに話しちゃいたいの。いや、てかすぐもう気づいてるって姉ちゃん。ランコも言えよ。オーガポン様のお面を直そうとしたんだが。ああ、じいちゃん、うん、完全に修復するには一つ素材が足りなんだ。ああ、素材が。てかもうスグリにも明かしていいんじゃんこれ。じいちゃんが言うにはさ、テラス池に沈んでる結晶のかけらが必要なんだって。テラス池？あ、そういう場所があんの。おめえ今のまま返しに行ってもいいけど。うん、綺麗にして返したらオーガポンもきっと喜ぶわよね。姉ちゃんすっかり鬼ファンになってるじゃん。きっとそう、優しいね。優しいね姉ちゃん。なんか一回気に入るともう優しいんだな姉ちゃん。本当の話聞いちゃったらさ。ああ、まあね、確かにかわいそうだけど、オーガポンにいい思いしてほしいもん。いや、ちょっとすぐりの事情もさせてあげて。その気持ちにきっとオーガポン様も喜んでくださるはずだ。いや、だからじいちゃんにこそ言った方がよくないでしょ。じいちゃんなら。あ、すぐり、じいちゃんおはよう。すぐり、おはよう。え、おお、すぐり。いや、確かにこの感じ。すぐ、あんた今日はどっかいい？いや、姉ちゃん。はいはい、勝手にすれば。ああ、もうめっちゃ冷たいよー、すぐりが。はあ、なんですって。でも気づいてるからな、すぐり。ようあっから。よう、あ、ポケモン育てるってこと？あいつ昨日からなんかへそ曲げてんの。へそ曲げてるっていうか、夕飯も食べずに部屋にこもっておったな。飯食ってないの？おい、すぐりマジで思い詰めてんじゃん。ま、思春期だしそういうこともあるわよね。いやー、思春期ってことなのかな。すぐがランコにべったりだと動きにくかったけど、うん、むしろ好都合。まあ、姉ちゃんからしたら珍しくないのかな。テラス池は鬼ヶ山の頂上にあるのよ。割と過去にもああいう感じのことあったのかな。よそ者が山に入るのゲーゲーって感じだけど、ま、あんたならいいわ。あ、なんか逆に姉ちゃんはランコのこと認めてくれてきてる。結晶のかけら求めて山登りにレッツゴーよ。姉ちゃんノリノリだな。マジで、いや、マジで、すぐり、どうなんのこれ。いや、じいちゃん。いや、絶対じいちゃんに相談するべきだって。テラス池は強いポケモンが出るから今日は、はーい。いや、ポケモンとかより気にすべきことがあるんだよなぁ。やっぱその、自分じゃなくてランコの前に鬼様が現れたっていうのが気になってんのかなぁ。それプラスあとなんか仲間外れにされてるみたいな感じか。あ、まだ、あ、まだやってるお祭り。昼間もやってんだこれ。へえ。あ、ん、あ、
え、これエレズンじゃない？このポスター。わ、え、かわいい。これ、え、ちょっとこれ売ってください。え、これか、これパルデア持って帰るよ、これランコ。これ、え、めっちゃいいポスター貼ってる。さあ貼る、さあ貼る。あー、いいねこれ。あ、最高だこれ。あー、いいね。ね、さあね、サーハと同じの乗ってね、これ。色違うけどね。同じサーハいいね、これね。いいねー。あ、いいねー。はい、これー。いや、ちょ、マジ、リアカーごと売ってくんねえかな、これもう。ランコの部屋飾りたいんだけど、これもう、リアカーごと。あ、ピッピだ。危ない危ない。嘘、ハチが走り込んだ。ピッピ、ピッピ、ピッピ。ランコ、ピッピ。ピッピが雨でずぶ濡れになっている。え？え？なんかピッピの目って、え、あ、そうなってたの？なんかあ、ちょっとへこんでるの？ピッピの目は。ちょっとなんだガーディン。あ、かわいいよこれ。かわいいねこれ。てかやっぱピッピの目の周りってやっぱちょっとへこんでたの。この目の横の線ってへこみの影だったんだよ。初めて知ったわ。いや、確かになんか、ピッピの目の横、線あるなーって思ってたけど。そういう風になってたんだ。お！これなんだ？あ、ひともし！ひともしだ！ランコ！ひともしがいる！見て！ひともし！ちっちゃ！かわいい！あ、かわいいね、これ。ひともしだよ。笑ってる。はははえ、ひともしだ。欲しい。イェーイ、ひともし。明かりを灯して道案内をするように見せかけながら生命力を吸い取っている。吸い取られたいね。あかりんで。可愛くない？あかりん。メスだし。いや、ひともし、手持ち入れよっかな。どうしようかな。いや、でも入れてえなー。いや、みんな好きでしょ。みんな好きでしょ、このひともし一族なんてさ。みんなパーティー入れたいっしょ。え、パーティー入れた。入れようかなー。え、かわいい。舐めようとして舌やけどして。あかりん。あかりん。こっち見て。あ、かわいい。何今の、うひょーみたいな。あ、かわいい。おい、ちっちゃい手をバタバタとよ。あ、かわいい。あ、ひともしめっちゃかわいいなぁ。いや、ドット絵の時からかわいいと思ってたけど。いや、これ 3D になると余計ですね。めっちゃかわいい。ひともしのローって垂れるのかなぁ。それを一滴ずつさぁ、すくって拾い集めてさぁ、お肌に塗りたく、気持ち悪いよ。やめようね。あ、これこれこれ。使える。玉露進化させよう。まあ、姉ちゃんに進化後のネタバレはされてるんだけど。ヤバソチャだっけ。ヤバソチャにしよう。玉露のこと。きたー、ヤバソチャ。え、かわいい。いや、これ、お抹茶立てるやつだね、これ。シャカシャカやる。それ頭にかぶってんの。民家の床下や棚の奥など霊暗所を好む。日没後獲物を探して徘徊する。獲物って何？何を獲物にすんのこいつ。え、てか普通に民家にいるんだ。へえ。玉露は新しくシャカシャカ法を出た。シャカシャカ法、姉ちゃんも使ってたのこれ。かき混ぜたお茶の大砲は与えたダメージの半分の HP を回復して火傷状態に。あ、へえ、あ、これ吸収技なんだ。シャカシャカ砲、なるほどね。あ、じゃあギガドレの代わりにシャカシャカ砲にしようか。専用技だろうなこれ、名前的に。え、やった、ヤバソチャだ。見たい見たい。さあ
ニコーそんな。え、すごいニッコニコなんだけど。あ、そんな顔するんだ思ったより表情豊かなんだけど。ああ、そこ持って。あ、そこ持って怒るんだ。それはやっぱおしゃれなのか。おしゃれのつもりで被ってみよう。あ、かわいい。え、ヤバソちゃんめっちゃかわいいんだけど。こんな喜怒哀楽はっきりあるんだ。え、めっちゃかわいいな。あ、姉ちゃんいたいた。姉ちゃん。ランコ来たよ。これすげえな。めっちゃ光ってんな、なんか。池の中。ランコ来たのね。見てみなよ。テラス池のテラスって、やっぱテラスタル？ここがテラス池。綺麗で驚いたでしょ？いや、なんかテラスタルのさ、なんか結晶みたいなの沈んでるよね。この辺の岩ってなんでか光ってんの。不思議よね。このエリアゼロにあったやつと同じやつか。この辺りで死んだ人に会えるとか、変な噂もあるくらい。死んだ人に会える。お面を直すため、水中に沈んでる結晶。うん。ちょっとだけ取ってこないとね。え、どうやって取ってくるのこれ。ポケモン？というわけよ。ランコ、やったれ！やったれって言われても。ランコがやんの？思いっきり池に飛び込むのよ。いや、無理無理無理。自分が飛び込むの？いや、無理だよ、ランコ。ミライドンに乗ってんだから、いつも川渡るときは。ランコがやんの？てか、そこノープランだったんだ。だって、あたし泳げないし、服が濡れちゃうでしょ？いや、同じ。条件同じだから、ランコも。あんたすごいライドポケモン持ってるらしいし、いけるって。ミライドンなら、取ってきて。おお。ごごごご。え、なに？え、なんか揺れてる。え？地震？は、噴火？え、危なくない？お、え？お、お、へえ、なんで？ミロロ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 ロ！ミロカラス来た！え、なんで？急に。あ、バトル？あ、バトルすんの？あ、モルペコ！姉ちゃん！姉ちゃんも戦ってくれんの？ありがとう。こいつ強そう。あたしがいてよかったわね。あ、ありがとう、姉ちゃん。レベル高え！本当に姉ちゃんいてくれてよかったわ。レベル高っ。じゃあ、どうしよう。あ、じゃあ、補助に回るか。怖い顔で素早さを下げる。オラグレマだ！強っ！いや、これもう姉ちゃんだけで。弱ってきてる？一気に畳みかけるよ。いや、これもう姉ちゃんだけでよくない？波乗り来た！おっ！うわ、こいつー！いや、ごめん姉ちゃん、こっち見ないで。玉露頑張れ。まあ、弱点一応つけるかな。あ、なにそれ、おもてなし？玉露が立てたお茶をモルペコは飲めば、なんか、なんか茶会開いてんだけど、何してんの？あ、そんな能力なんだ。どういう状況だよ。シュールすぎるだろ。モルペコってお茶飲むの？あ、やったー完全これ姉ちゃんだけでいけたな。ランコマジで茶を立てただけなんだけど、やったこと。あー、びっくりした。ここさっきみたいなのたまに出てくんの。いや、物騒だな。あんなん出てくるんだ。あんたって味方だと頼もしいわね。え、本当に？チャーシバイタだけだったけど役に立ってた？ニコーニヘラー。姉ちゃんすっかり仲良しになったな。あ、それ探してたやつじゃない？ねえ、それってミロカロスが持ってたのか。おお、結晶のかけらだ。都合よく手に入ったぞ。これがあればお面が直せると。さっきのポケモンにひっついてたのかもね。えよかったね。おっ、池に沈む結晶。このエネルギーはやはりブライア先生いらしてたんですね。先生、え、なんでこんなとこにつけてきてたの？おや、ランコ君にゼイユ君、
ヘアをチェンジしたのかな。いや違います。てか脇なりは今何やってんの。あんまりここ地元の人以外は入るのやめてほしいんですけど。あ、先生でもそうなんだ。神聖な地であることは理解しているよ。神聖な地なんだね。一応管理人さんには許可を取ったのだが不足かな。ああ許可取ったんだ。じゃあいいんじゃないですか。何してるんですか。先生相手にもふてぶてしいな姉ちゃん。ちょっとした調査さ。テラス池の水質に興味があってね。ああそっか、ブライア先生ビンゴだったよ。テラスタルについて調べてんだもんね。なぜかわからないがテラス池の水はテラスタルエネルギーと同じ波長を持っているんだ。やっぱりそうか。この理由を解き明かせばいずれパルデア以外でもテラスタル現象を安定化できるかもね。パルデア以外にもテラスタルの石があるんだな。はあ興味なさそう。私たち急いでるんで。いやそんなキャッチに絡まれたみたいな。帰るよランコ。先生に失礼すぎるだろ姉ちゃん。やっぱりブライア先生はテラスタルについて調べに来たんだな。先生すいませんね。パルデア以外でもテラスタル現象を確立できればテラパゴスに一歩近づけるはず。テラパゴスね。てかさもう姉ちゃんもジンベエ来てなかったな。ジンベエ来てんのランコだけだよ。ちょっと着替えるかいい加減。あ、いやラベンダーおしゃれ。あこれでいこう。どうかな、乳製服で都会のボンボン学校通いのランコをテーマにやってみました。可愛くない。いや可愛い可愛い。あいいいいいい。実家が太そう。実家太そうで可愛い。いいねランコ。じゃあこれでいこうか。こっからはじいちゃんただいま。いやどうこのランコ可愛いでしょ。ハイソでしょ。なんかじいちゃん取ってきたよ。上流家庭ランコ。ランコさんゼイユすまない。え何どうしたん。え何お面、鬼様のお面を。えすぐりが持っていってしもうた。なんで。何してんの。なんですぐが鬼様に返そうとしてる。あんた鬼のこと喋ったの。いや違う違う違う。いや聞いてたんだってすぐり。そこで普通に。いやごめん、あんたが言うはずないよね。ああすごい信頼感が芽生えてる。すぐりはお面を持ってトモッコプラザへ向かった。トモッコプラザ、なんで。きっとお前たちが追いかけてあげるのが良いだろうな。鬼様に渡しに行ったわけじゃないのか。何してるんだすぐり。お面持ってった。すぐりを問い詰めにトモッコプラザに行くわよ。問い詰める。まあそうなんだけど。優しくしてあげて。いや違う違う違う、じいちゃんじいちゃんじいちゃん、いや違う姉ちゃんが割り込んでくる。じいちゃん、すぐりは何か思い詰めていたようだ。ああじいちゃんも気づいたか。なんでお面を。やっぱなんか気づいてるぞっていうそういう意思表示なのかな。とりあえず行くか。すぐりー、すぐりいた。すぐりすぐり、どんな顔してんの。ああ無表情、無表情だ。いやすぐり、あのさちょっとパモットのさ進化条件がさ、なんか連れ歩き戦法らしくてさ、ちょっとやるね今から。ごめんな。いや多分これバトルになりそうな予感するから、ちょっと今のうちに進化させときたくてさ、ごめんな。今やんなよって思ってるだろうけど、ごめんな。ちょっと我慢してな。
よし、すぐりじゃ見といてな。進化するから、うちのももさん一緒に見届けようぜ、進化するとこ。不思議な飴ね。よし、これをももさんに食べさせて。お、来た、すぐり見て。あー、すごい、すぐりの後ろで。どうせならすぐりの目の前で進化しろよ、ももさん。まあいいや。おー、パーもっとなった。いや、なんか再度高くなったな。ねえ、なんか鮮やかな桃色になった。手当てポケモン、ふわふわの体毛がバッテリー、電気自動車と同じ量の電気を蓄えることができる。すごいな。マジでそんな電気蓄えれんの。え、すげえ、すげえな、すぐり。てかパモンいる？すぐりいないだろ、北上に。再起の祈り、なにこれ、再起の祈り。え、瀕死ポケモンを半分の状態で復活させる。え、あ、こんなん覚えるんだ、すげえ。復活技ザオリクみたいなの覚えるんだ。でかでかいな、パーモット。やっぱり、いや、パモットからパーモットででかくなりすぎじゃない？めちゃくちゃ育ったな、ももさん。よろしくね。よし、すぐり来たで、ランコ。うん、すぐ。あんた何してんの。いや、もうなんか雰囲気がな、雰囲気が重いよ。二人は知ってるよな。え、何を。鬼様が本当は悪くないってこと。あ、それね、そうだね。いや、姉ちゃんもすっかり鬼ファンだよ。悪いのはトモッコたちなのに、みんな鬼様をのけものにした。それで怒ってんの。知ってたんだ。まあ、聞いてたからね、すぐりも。姉ちゃんたちも同じだよな。え、何が。俺をのけものにして内緒で鬼様と会ってた。いや、あー、やっぱそこか。そうだよね。ごめん、でもそれは、そう、事情がさ、すぐりも聞いてただろ。昔の村の人たちと同じだよ。昔の村の人、俺が鬼様のことどんだけ好きか知ってるくせに。いや、だからこそってとこあるんだよ。表では知らんぷりして、裏では俺のこと笑ってたんだ。笑ってねえよ、違うって。すぐり、どんどん悪い方に行ってる。嘘つき、嘘つき。あー、あ、多分。すぐ、あんたどうしたの。化け物にされるみたいなのが地雷なんだろうな。今日なんか変だよ。なんかそういうトラウマがあんのかな。ランコ、俺と勝負して、ランコが勝ったらお面は返す。やっぱりバトルか。だから勝負してよ。目がマジだよ。いや、多分ランコに嘘つかれたーっていうのも聞いてんだろうな。あんだけ懐いてたもんな。どうしても、どうしても収まらねえんだ、ランコを任さないとか。一差ついてやるか。俺全力でぶつかるから。じゃあこっちも全力で、というか勝つつもりでやるからな、すぐり。だだこねんなよ。よーし、やるぞ。ポケモントレーナーのすぐりが、いや、てかマジで何この流れ。いや、これ和解できんのかな。おお、メガヤンマ進化しとる、マジかよ。いや、でもこっちも進化してる、ももさん、いけ。悪いとは思ってる、でも譲れないんだ。お兄様への思いかな、これは。
電光衝撃やるか。いやこれ素早さどっちが、あーそっちか。おいってー、マジそんな食らうの今一つで。いやでもこれでほら耐えんの、マジかよ強。まだ挽回できる、けっぱれけっぱれ。絶対負けられねえんだな、すぐに。いやでも情けなんてかけねえぞ、せっか。ほら、いや勝った、マジ。くっかー、今の聞いてるよな、ランコに勝てる、勝つ。それしか考えてない山本さん、ナイスナイスファイト。いやでもまあ文字通り虫の息なので不意打ち、オッケー落とし、まず一体メガヤンマやべえな、強えな。グライガー、地面飛行、いやこのまま行く、地面飛行はこのまま行く。グライガー来た、いや進化してないのがせめてもの救い。とりあえず削れるだけ削っていく、どれぐらい削れる。グライガーって結構防御高めだったような。おい、そんなマジか、そんな持ってんの。いや勝ってー、勝ち勝ち。あでも防御下がってる、ナイスナイスナイス、後続につなぐ動き。いやでも不意打ち、ほらよしよしよし、ナイスナイスナイス、自信。いや強えよ、技構成がガチなんだけど、すぐりいっぱい特訓したんだな。どうしよう、玉露、いやちょっとね、一個試したい戦法があって、多分それハマったらマジで完封できると思うんだけど、いやもう情け容赦なくいくと決めたんで、やるか。お立ち、いったれ、頑張れお立ち。お立ちで、トグロを巻くでバフを積んでからのこじこじにバトンタッチする流れ、よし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 、お立ちの方が早い、オッケーナイス。これで攻撃防御命中率を積んで自信か、いや耐えるよね、防御上がってるし、ナイス耐えからの、バトンタッチでこのバフを引き継いだまま、いやいいよね、バトンタッチでこのバフをこじこじに引き継ぐと。いやポケモンのバフマジで強いから、いやいけるんじゃないこれ、マジで完封ありうる。頑張れこじこじ、こじこじかなり足速いからこれ耐える、絶対耐える、よしナイス。猫だまし、猫だます、オッケー、おお急所、ナイス。ランコは何でも持ってる、物語の主人公みたいだな。何それ、いや見たいっていうかそうなんだけど、何今のセリフ、すげえな、ちょっとメタ入ってるし、当たれ、オッケー突破。さてあと何体、あと3体、うっうっ水飛行、いやいける、てか行く、このバフを乗せたままこじこじで突破するぞ、こらえる、これ多分弱点ついてくるでしょう確実に。いやスラッシュナイス耐え、でそしてこっからこっからテラスタル起死回生、いや先制技とかしてくんなよマジで、頼むぞすぐり。いやこれはこれ通したい、これ通したい、ここまでお膳立てしたんだ、ここ通したいぞ、いけこじこじ、よし早いナイス。さあこれはかなり重い、よーし今一つでこの威力。さて残りはニョロボン、ニョロボンよりは早いでしょこじこじ、ほいよすぐり、あとは先制技を持ってないことを祈るのみ、先制よし、
先生さえなければ。ほら、いいぞ。さあラスト1体、ラスト1体は神っちゅ。これはハマったんじゃない？どうだ、先生技とかなさそうだけど。神っちゅは回避率下がってる。いや関係なし。起死回生通った。さあ威力は問題なし。勝った勝ったよ。すぐりお前が本気で行くって言うなら俺だってこういうことするよ。どうしても届かない。やっぱあの物語の主人公みたいっていうのがなんかホップ思い出すな。全然キャラは違うけどさ。うーすぐり、うわー、あーもう、いやバトルで勝つ以外になんかさあ、え、どうした、おい物に当たるなよ。いた、痛いんじゃん。すぐ大丈夫、なんかもうぐちゃぐちゃだろうな。すぐりの中、約束だから。約束、あそっか、ごめん、返してくれるんだちゃんと。鬼様によろしくな。いやすぐりも来いよ一緒に。すぐ、あのね、私あんたに謝、姉ちゃん帰る。すぐりー、そうだよな、同情されてもな、そういうことじゃないんだよな。ごめん、いつもあんな子じゃないんだけど、やっぱ姉ちゃんから見ても変なんだ。男の子の思春期ってなんか怖くない？思春期なのかあれは。っていうより多分ランコにいろんな点で置いてけぼりにされてるから、いや心配心配だよ。だよね、多分プライドがズタボロなんだろう。思春期でグレるとか経験ないし参っちゃうわ。まあ姉ちゃんはもともと柄悪いっていうか。肩ガタガタガタ、おお、なんだ、よく揺れるなこの地方。なんか聞こえない？トモッコ像から。トモッコ像、え、なに、あ、トモッコ像が揺れている。え、これはまさか、おお、えらいことに。え、なんで、え、すぐりパンチのせい、え、な、なんなの、復活しとるー。いや絶対出てくると思ったけどポケモンの時点で。わあ、サンバカなんかサンバカ感すごいんだけど。え、トモッコ復活した。てかちょっと待って、情報量が多いよ。すぐりのことをまだ消化できてないのに。え、え、いや怖、怖いよなんか。姉ちゃんもリアクションしかできない。ヌンダフルってなんだよ。いや、ワンダフルでよくない？いや、犬なんだからワンダフルでいいだろ。ヌンってなんだよ。マシキャ、マシキャってなんだよ。チチチチチ、いやヌンダフルだけ明らかおかしいんだけど。完全に英単語じゃん。せめて日本語から持ってこいよ。な、何よこれ真ん中の犬、ヒソヒソヒソ、なんか内緒話してるこいつら。いやこいつらコミュニケーション能力がある。え、何、いやこんなポケモン初めて見たぞ。マシキャ、キチチチ、ヌンダフル、お、やる気か。いやランコ、ボールボールボール用意しろ。もうクイックボール投げよ。おい、どこ行くねんサンバカ、おい、なんなのよ。いやマジで何、どっか行っちゃった。おーおー、逃げちゃった。え、逃げたのかな。あ、飛んでる。
おお、こいつらやん、怖い怖い怖い。山からこんな降りてきた、叫ぶよ。あれ何だったのよ、トモッコじゃない、トモッコ、昔話の、いやトモッコトモッコだって、トモッコ像から出てきたし、確かにトモッコかも、3匹揃ってたし、いやてかなんで復活したの、悪い顔してたし、いやね、なんかドロンジョ様たち思い出した、象の下で眠ってたんだよね、うん、なんで生き返ったんだろう、え、やっぱすぐりパンチでは、あれによみがえりの力あったの、もしかして、あいつら北上センターの方へ逃げてった、北上センター、お祭りのとこか、なんかやばくない、追いかけるよランコ、あ、やっぱり追いかける感じで、トモッコ出てきた、いやてか待って、ちょっとすぐりのことも考えたいんだけど、ちゃんと整理したいんだけど、いやでもやっぱ俺すぐりの気持ちすげえわかるんだよな、ああいうさ、もう自暴自棄なってさ、あ、もう潰れてるわお墓、いや自分がみっともないことしてるっていうのは多分すぐりも自覚してるんだけど、でもやっぱプライドがズタボロの状態だから、何かで自尊心を保たないといけなくて、でそれが多分ランコにバトルで勝つことっていう、そういう感じになっちゃってるんじゃないかな、わかんないけど、いやそんであと鬼様とランコがさ、すごい心の支えだったわけじゃん、その両方にいっぺんに裏切られたみたいな、なんかいやーすぐりマジ電話してきてくれよ、夜中でもいいからよ、相談乗るよ俺。お、ラブラブ、あはは、私たちってめっちゃラブラブなカップルだよね、あ、ラブラブカップルがいる田舎のんだな、わしらみたいにいつも一緒なカップルなんてポケモン界にも存在しないだろう。そんな動きしながら人と喋ることある？だよね。おー、ラブラブでいいっすね。え、そこの人？あ、怖い。何？急に話しかけてきた。もし私たちみたいにラブラブなポケモン見つけたら連れてきてみてよ。怖い。何？話に脈絡がなさすぎて怖いんだけど。なんで？いないと思うけどな。あはっはー。いや、なんだこいつら。怖すぎるだろ。水知らずの子供に何を言ってんの？ラブラブなポケモン？いつも一緒でラブラブなポケモン。おー、ちょっと待って。いたかな？いつも一緒でラブラブなポケモン。あ、はい。あの子じゃないですかね。どこだっけ？どっかに。ね、ちょっと待ってくださいよ。絶対、どっかに。あ、いた。カエデスさんって言うんですけど、本当に、なんて言うんですかね、まあ、ラブラブって、っていうわけではないんですけど、今はそうじゃないんですけど、まあ、いずれはね、いずれはなんかそういう風に、そのポケモンはラブラブってわけじゃ、まあ、そうだ、うるせえし、マジうるせえし、あはは、はい、すいませんね、ラブラブな、いやもう。チリームチリームそんな名前いやこの子とかは、いやだからその複数にいるポケモンでしょ、レアコイルとかさ、ダグトリオとか、そういうことじゃないの、そういうポケモン選べばいいんじゃない、なんだワッカネズミ、当たりっぽい当たりっぽいリアクション、いつも一緒な仲良しカップル2匹セットでラブラブだと、あ、てかやっぱワッカネズミってそうなんだ、いるのね、ポケモン界にも私たちみたいなラブラブが、ワッカネズミってやっぱラブラブなんだ、見せつけてくれてありがとね、
俺にエモート教えてあげる。ああ、やった。え、いいんすか、マジで。ありがとうございます。ハートかっこ右エモートとハート左、え、なにこれ、ハート右左。あれ、あの手のさ、あのなんかチェキ会とかでよく見るやつ、誰かと一緒にやってみてね。ダメだ、奇妙な舞を踊ることしかできないよ。なんか大人が集まっとる。なんだ？てか、すぐりは？すぐりどこ行った？ともっこ復活したの気づいてんのかな？ランコさんいらっしゃい。来るのがちょっと遅かったですよ。え？てか、ともっこは？あ、姉ちゃん。おっちゃん！ともっこ来なかった？おっちゃん。あ、おっちゃんって呼んでんの？ともっこ様。あ、ともっこ様ね。そういうのいいから。いや、ともこさんは来ました。この子は全く、いや、北上センターの方に行ったんだよね。そうそうそうなんです。あ、見たんだ。なんとさっきまでともこ様がセンターにいらっしゃいましてね。来たんだやっぱり。え、で、北上センターで保管していた輝くお面を持っていこうとされましたので。お、鬼様のセンター職員一同、どうぞどうぞとお返ししたんです。あー、マジで、あげちゃったの。まあまあ、みんなは知らないもんな。だって、お腹を空かされていたようで、スパイスたっぷりの北上餅を一瞬で平らげてくださった。あ、ご飯もあげたんだ。至れり尽くせりじゃん。もてなしちゃったの。もう姉ちゃんツッコミ役になってるよ。北上餅は栄養満点。もっと大きく強くなられますな。あ、そうなの。あ、スパイス、そういうこと。ともっこは悪いやつで、お面はオーガポンのものなのに。あ、でもほとんどの人はそう信じてないからね。本当のこと言えないのしんどい。ランコたちだけでなんとかするしかないのかな。で、ともっこたちは今はどこなの。うん、鬼が山に登っていかれたよ。え、山に？なんで？恐れ穴に潜んでいる鬼をやっつけに行かれたのかもな。おお！鬼様を、マジか。さすが我らのともっこ様じゃ。頼もしいですな。はっはっは。え、鬼様が危ないってこと？じゃあ。はっはっはじゃないんだけど。あ、ランコも怒ってる。眉間にシワが寄ってる。本当の歴史が正しいなら、きっとともっこたち、オーガポンに復讐しに行ったんだ。復讐？逆恨みだけどな。鬼はお面の力で戦うって言われてる。お面を持ってないオーガポンが今襲われたら負けんじゃない？おー、確かに。え？助けに行こう。お面を返そう。よっ、助けに行こう。あたしも同じ気持ち。でも手分けしないと。手分け、うん。あんたは恐れ穴にオーガポンを助けに行って。おー、ランコがね。あたしはお面を直しに一旦家に戻る。なるほど、姉ちゃんがお面取ってくるってことか。お面とかけらいい？え、これすぐり、すぐり鬼チャンスじゃない？ここですぐりが鬼を助けたら。ありがとう。直したらすぐ合流するから、オーガポンのこと頼んだよ。オッケー。いや、これすぐり一緒に来てほしい、オーガポンのとこ。そしたらいろいろ解けそうだけどな、わだかまりが。え、じゃあ鬼様とこ行こうか。